なぜ自由意志を与えたのか。それは愛し合うことができる存在として人間を作ったんだ。どうやったら神様と愛し合うことができるのか。それ一言で言うとですね、神様が人間を愛してくれたように神様を愛するということなんですね。じゃあ、3つ目の話をして最後、じゃあ4つ目の話をしましょう。じゃあ、この全ての話を受けてですね、愛の定義の話もしました。そして、愛することができる、自由意志を持つことができているのは実は人間だけだという話。そして、また3つ目で、自由意志によって起こる弊害について話をしてきました。じゃあ最後ですね。じゃあ、神様と愛し合うことって一体何なのか、これについて話していきたいと思います。で、これを話すためにはですね、今日の2つ目の話と3つ目の話の観点を神様の観点から整理してみる必要がちょっとあるんですね。で、そもそも考えてみてください。なんで自由意志を持つようになったのが人間だけなのか。ちょっと不思議じゃないですか。ちょっと類人猿でもですね、遺伝子がちょこっと足りなかっただけでですね、彼らも前頭葉がちょっともう少ししたら発達してですね、この前頭葉を持つようになって、彼らも自由意志を持って愛せるようになるかもしれないとも思えたりとかですね。結局人間ってダーウィンの進化論に従って、ただ人間がそうやって進化していっただけで、進化の結果として前頭葉ができただけなんじゃないかというふうに言うこともできる、かもしれないですね。多くの人たちはそうに言うかもしれません。で、実際ですね、なぜ人間だけ自由意志を持っているのかというこの、理由であったり目的というのは、これいくら科学的に分析しようとしても、これ無理な話ですよね。なんでかって言ったら、自分たちは正直存在している、結果を見るしかないので、進化の過程で、進化の結果として前頭葉ができた。そして自由意志を持つようになった。ただそれだけを、生物学的にただ言うだけ。それで終わりですよね。時系列でただそれを理解しているだけであって、なぜという理由とか、別に目的っていうのはそこにはないわけです。ただ、これを作った神様の観点だと違いますよね。作った存在ですから、この世を作り、人間を作った存在だとするならば、神様はなぜ人間だけに自由意志を与えたのか、この観点で目的も理由も見えてくるわけです。例えばで説明するとですね、ケーキを作った人になんでケーキを作ったのって聞いたらわかるけれども、ケーキを作ってない人になんでこのケーキって作られたのって聞いてもですね、わかりようがないわけです。過程は説明できますよ。材料を買ってきてこうやって作ったからこうなったんじゃないってことは説明できるけど、なんでこのケーキが作られたのかっていうことは本人に聞かなきゃわかんないわけです。じゃあ本人に聞いてみたら、誰々が誕生日だから今日作ったんだよっていう目的とか理由が出てくるわけですよね。だから人間になんで自由意志があるのかっていうのは、人間をもし神様が作ったと仮定するならば、神様に聞いてみないとこれは分かんないわけです。じゃあそうするとですね、じゃあこのなんで神様は人間にだけ前頭を発達させ、自由意志を持たせ、宗教、哲学も持たせるようになったのか、そして愛ができるようになったのか、そして、今日3番目に話した、じゃあなぜこの自由意志を与えてあくまで行えるようになってしまうようにしたのか。ここをですね、ちょっと聖書的な観点から神様の観点で整理してみようと思います。この聖書的な観点、神様との観点で整理すると言ってもですね、神様との人間との関係ってちょっとあまりにもスケール大きいですよね。で、前々回の話でもですね、スケールがあまりに大きい話はちょっとスケールをちっちゃくして考えてみると考えやすいって話がありましたよね。コップってなんでできたのかみたいな話したと思うんですけれども、今日もちょっとその話で話してみようと思います。それは何かというとですね、親子の関係です。親子の関係。親は子供にどんなことを望んで、どんな子供であってほしいのか、ちょっとそれを考えてみましょう。例えば親であればですね、いい子に育ってほしいなとか、幸せになってほしいなというふうに思う気持ちは、皆さんあると思うんですけれども、どうですかね。いい子に育ってほしい、幸せになってほしい、悪い道には行ってほしくないと思いながらも、でもですね、親が書いた台本通りに、全てをそのレールに乗っかって、全部親が言われた通りに、親が命令した通り、親が書いたシナリオ通りに全て進んでいく子供。それって嬉しいですかねって話なんですよね。それってもしかしたら子供じゃなくて奴隷になっちゃうかもしれないですよね。例えば、お父さんお誕生日おめでとうっていう風に心から言ってくれるんじゃなくて、お前俺の誕生日に必ずおめでとうって言えよみたいな感じで脅迫しながらですね、それでおめでとうって言われてもですね、正直奴隷としてやることはやってくれたかなとは思うけれども、それで嬉しいとはなかなか思えないかもしれないですよね。そのようにですね、例えば子供もですね、言うこと
聞かないこともあったりですね、こっちの思い通りにはなかなかならないこともあるんですよね。私も子供いますけども、本当思い通りにならないこといっぱいありますけども、それは本当にそれが子供だと思います。でも子供は子供なりに考えて、自分で判断して、選択して、で、人生の中で、それで失敗したりもするし、残念になることもあったりもします。でも最終的にそれでですね、その経験全てを踏まえて、例えばちょっと想像してみてください。その子供がいろんなことありました。なんかちょっと若気の至りでいろんな悪いことも行ったりとか、失敗もしたりとか、でも最終的にですね、なんか結婚式を挙げるときにですね、その子供がですね、心からお父さん、お母さん、私を産んでくれてありがとう。育ててくれてありがとうって、本当に心からそれを言ってくれたら、親だったらね、泣かない親はいないんじゃないかなと、思うぐらい、その子供のその心からの言葉にすごい感動すると思うんですよね。で、今私は何を言ってるかというとですね、この気持ちは神様も全く同じだっていうことなんですね。どういうことかっていうと、先ほど言ったように動物はですね、前頭葉ありません。だから自由意志はありません。だから本能の通りにしか生きない。本能の通りに行動し、その通りに動物として生きているわけです。つまり、神様からするとですね、想像の域を超えないわけですね。しかし人間は自由意志があり、悪を行えることもできるけれども、善を行うことができる。自分を制御することができる。そういう風になることによって、人間は神様を顧み、神様に感謝し、神様に愛を、愛することもできる。それが実は人間だということなんですね。神様は人間を何で作ったのかっていうと、前回の話も通りですね、愛するため、そして愛されるために人間を作った。人間と神様が愛し合うために、そのために作ったというけれども、愛し合うためにはですね、人間にこの自由意志が必要なんですよ。自分で考えて悪を行うこともできちゃうけれども、でも自分で考えて自分で愛をすることができる。選択して行動していく。意思決定をしていく。これがまさにできてこそ愛をすることができるから、だから神様は人間にこの自由意志を与えたんだと言えるってことなんですね。これは科学がいくら発達してもですね、人間になぜ自由意志があるのかっていう観点を説明することは非常に難しいかなと思います。作った神様だからこそ、こういった観点で言えるのかなと思うわけですね。悪を行う可能性もあるけれども、なぜ自由意志を与えたのか。それは一つです。目的は人間と神様が愛し合うことができる存在として人間を作ったんだ。まさに愛する対象っていうんですかね。愛する相手ですね。神様が、愛する相手でもあり、また神様を愛してくれる相手。その相手として人間を作ったということなんですね。で、これが目的だとすると、目的というのはゴールです。ゴール。つまり、そこの目的ゴールに向かって全てが繋がっている。で、サッカーでも、ゴールすることが目的じゃないですか。だから、ゴールのためにドリブルもするし、パスもするし、全てがゴールに向かってるわけですよね。同じです。で、神様が人間を何のために作ったのかって言ったら、愛する相手、愛する対象として作ったというのならば、実は世の中の全てがこの目的、神様と人間が愛し合うという目的のために、実は全てが作られている、繋がっているということなんですね。これは、ちょっと今日ここでバーッと話しちゃうとですね、ちょっとそれ極論なんじゃないのって話にもなるので、それはまたおいおいですね、全てのことを通してもそういう風なことにつながってるっていうことをまた別途ですねお話できたらなと思うんですけれども、そういう話をしました。ちょっとこれも小話なんですけれども、私が牧師をしてた時にですね、こういう質問をする方ある程度いたんですね。何かっていうとですね、神様がいるとするならば、なんでこの世には悪いことが起こったり、罪のない人が殺されるような戦争が起こったりとか、今もガザの紛争であったりとか、いろんな罪のない赤ちゃんが亡くなったりとかですね、すごい悲惨じゃないですか。神様いるんだったらなんでそういう人を救わないのかとかですね、あるいはそもそも神様いるんだったら僕一人をですね、神様を信じさせることなんて簡単じゃないか。そういうこともよく聞かれてました。なんでそういうことが起こるんだと。だから神様いないんじゃないかと。今日の話のそこに繋がってるかなと思うんですよね。つまり、この世の中に悪があるっていうのはなんでかっていうと、別に神様が悪を起こしてるわけではなくて、人間を愛するがゆえに、人間と愛し合うがために自由意志を人間に与えたわけです。その自由意志によって、人間が自分で決めることができるから人間が悪を行えちゃうってことなんですね。
つまり人間が自分の意思で悪を行っているのであって、神様が戦争を起こさせたりとか、神様が何か悪い人を、善人を殺させたりとかしてるわけではないっていうことなんですね。その自由意志があるから悪もが起こっちゃうんですけれども、なんで自由意志が人間にあるのかって言ったら、また戻る話ですけれども、本来はその自由意志を使って善を行って神様と愛し合ってっていう、そのために本来はこの自由意志があるわけなので、この自由意志ですね、前回の話とも同じですけれども、なんでこのコップがあるのか、そのコップがある目的の通りに使われた時に一番コップが幸せだっていうのと同じようにですね、この自由意志も同じですよね。なんで自由意志が作られたのか、なんで自由意志が人間に与えられるのかって言ったら、それは自分勝手に自分の意思通りに自分にいいように使うためにこの自由意志があるわけではなくて、本来の目的は神様と愛し合う、愛のために使う。それが本来のこの私たちのこの自由意志の使い方なんだというわけなんですね。なので本来の目的通りに使うならば、神様と愛し合うところ、神様を愛し愛されるそのところに使うのが本来の使い方だ。もちろん神様と愛し合うこともそうですし、また人間と思いやりですね、愛し合う。その人のためにと思って自分を犠牲にしたりとか自分を制御していくこと、それのためにこの自由意志がまさにあるんだということをぜひ考えていただけたらなというふうに思います。ちなみにですね、自由意志と言ったとしてもですね、親もですね、子供になんていうんですかね、野放しにこの子供の自由意志を、善悪の判断を全部子供に委ねさせるのかということはそうはしないですよね。もちろん強制はしないんですけれども、教育はするわけです。つまり何が善なのか、何が悪なのかということを親は親として子供に教育する、そういった責任があるわけですね。で、それと同じようにですね、神様ももちろん人間にただ自由意志を与えて愛してくれよと思ってパッと手放してるわけではなくて、やっぱり人間に何が正しいのか、その自由意志をどのように使うべきなのかっていうことを教えようと、つまり善と悪が何なのかということを教えようと、実はその時代ごとに神様の声を聞ける人を送って、その人が書いた言葉を残して、それがまさに聖書なわけですけれども、そうやって神様は人間を教育しようとしてですね、聖書を残し、言葉を伝えているわけということなんです。ちょっとバーッと話してきましたが、どうやったら神様と愛し合うことができるのか、どうやって神様を愛するのかって話を最後して終わっていこうと思うんですけれども、それ一言で言うとですね、こうです。神様が人間を愛してくれたように神様を愛するということなんですね。実は私たちが神様を愛するって言ったとしてもですね、神様のこの愛っていうことの根本的な答えはどこにあるかっていうと、神様にあるんですよ。オリジナルは神様にあるんですね。だから神様に学ばないとやっぱりこの愛っていうことがちゃんとわからない。だから実は神様は私たちに神様を愛せよっていう前にですね、神様は人間をそのように愛してくださってるんですね。で、これ愛の前にまず別の話をちょっとしますと、例えば神様を信じるということも同じです。神様は私を信じろよっていうふうに言う前に、実は人間のことをまず信じてくれています。どういうことかというと、私たちが神様を信じる前に、まず人間に自由意志を与えてるって時点で人間を信じてくれてるわけですね。悪の道に行き過ぎることなく、必ず最後は善の道に帰ってきてくれるだろう。必ず善の道を選んでくれるだろう。愛してくれるだろうと信じて最初に自由意志を与えてるわけですね。だからこそそのように信じる。本当に何か 100% そうなるからという保証があるわけじゃないんだけど、まず信じてくれてるわけじゃないですか。同じように私たちも神様をそのように信じるということが、神様が信じてくれているように私たちも神様を信じるということになるわけです。ちょっと別の角度の話をしましょう。例えばですね、僕が神様だったらって話をちょっとするならばですね、この世の中を作った、この世を人間を作った神様だと自分が考えたとするならばですね、自由意志を自分勝手に使いまくっている人を見たりとかですね、あるいは想像した神なんていないっていう風に言ってる人に対して正直僕自身が寛容になれるかっていうと、正直自信がないなと思います。例えば愛情を尽くして育った自分の子供っていうのを考えてみた方が分かりやすいかもしれないですけども、愛情を尽くして育てて自分がいるからこそ育っていったその子供がですね、親不幸するぐらいだったらまだしもですね、いや私に親なんていないよみたいな、お父さんとかいないしお母さんなんていないし、
私は勝手に生まれて勝手に自分で育ったんだみたいな感じで存在すら否定する子供がいたらですね、さすがにちょっと傷つきますね。でも神様はですね、自分の存在を信じない人に対しても変わらずに雨を降り注ぎ、全ての人と同じようにですね、愛を降り注いでる。生かしてくださってる。私たちこの体があり、生きることができること、自然万物から恵みを受けていることも神様の恵みと言ったらそうなのかもしれないですけど、そういったことが自然に与えられている。これがまさに僕が考える、感じるところなんですね。神様の無条件な愛ですね。そのように私たちも神様を愛してみようということが、神様を愛する、ヒントになるのではないかなと思います。こう言ったとしてもですね、なかなか伝わらない部分もあるかもしれないですけれども、今日話したみたいにですね、実は私たちは動物とは違ってですね、前頭葉が与えられ、それによって自由意志が与えられた。それはなんでなのか。それは実は神様と愛し合うためなんだ。そうやって考えることができる。深く自分の意思決定をすることができる。この前頭葉が与えられて、またこのように考えることができて、ある意味信じる信じないということも選択することができて、また相手のためにというふうに考えることもできて、考えないこともできて、善を行うこともできて、悪を行うこともできて、これ毎日が私たち選択ですよね。その選択で何を私たちが選択するのか、まさにこの選択自体が愛の選択とも言えるし、私たちの人生が目的の通りに生きるのかどうかを決定していくことになるのかなと改めて思います。今日の話を聞いていかがだったでしょうか。少しね、愛についていろんな角度から話しました。愛の定義から始まって、また生物学的なところから紐解いてみたり、その愛の、根本的な力になっているですね、この自由意志、前頭葉、そんな話をしながら、この自由意志があることによっての弊害みたいなところも話して、でもそんな弊害があるにもかかわらず、人間に自由意志を与え、愛し、愛されようとした神様のストーリー。そんな話をしました。はい、今日の話は以上にしたいと思います。今日の話ですね、少しでも参考になって、面白かったなと。なんか愛についてこんな角度で話せるんだみたいなところで思ってくださって、何かヒントになることがあればですね、ぜひチャンネル登録、いいね、高評価のボタンも押していただけたら非常に励みになります。今日も最後まで見てくださってありがとうございました。以上です。また会いましょう。バイバイ。